おはようございます。2015年6月29日月曜日6時5分になりました。天気がねちょっといまいちだったんですけど、今日は少しは天気は良くなるみたいですけど、また明日からね天気が崩れていくっていうようなことで、なんか梅雨がねすごい長引いてきた感がありますけれども、どうでしょうかね。でまあ世界的にもあっちゃこっちゃ天気がすごい荒れているというか、まあこれも何度も言ってますけど、今までが安定しすぎてたっていう世の中もあるかもしれませんが、まあ、ただね難しいですよね。こう数百年とか数千年のレベルで気候が安定してたところでこう荒れてくると、なかなか人間ってねそこまで急に賢くはなれないというか、対策は取れないですからね。さてそれはそれとして、これはまあ対策というのかあれですけども、日経 IT プロから何でもシェアするスマホネイティブ新人に必要な教育とは、これはですね今年のその新卒採用した企業の新人教育ですね、特に IT 系の企業なんかの、取材をした記事なんですけれども、まあ、今年のねその新卒の多くはその高校1年の2008年に iPhone が発売されて、まあ、それ以降もう急速にスマホが若者を中心に広がってたという世代なんですね。なのでもうスマホが 使えて当たり前、持ってて当たり前っていう世代になって、でイコール、SNS なんかで、いろんなものを利用してるというのがもう当たり前の世代なんですね。でそういう世代のじゃあこう新人教育ですよね、社会人教育とかっていった場合に何がこう今までと違ってきてるのかというような話なんですけども、全般的にはね、全般的にというかいい面として、いい面と悪い面がやっぱりどうしてもその世代その世代であるんですけども、いい面としてはそのコミュニケーション能力とかプレゼンテーション能力、まあ、人前で、人にこう何かを伝えるとか、そういう能力はねだんだんこう向上してきてるというそのところはあるそうなんですね。で、それとまたまあ当たり前ですけども、その IT 機器とかそういう SNS 社内のいろんなグループウェアみたいなものですね、社内 SNS とかそういうものに対しての抵抗はすごい低いと、だからすぐにこう積極的に使っていくっていうことは全然こう抵抗なくやっていけるというところで、それはねいい面として、あるんですけども、一方でちょっと困ったところはもう今まで何でもかんでもそのシェアするっていうね、情報をシェアするっていうのが当たり前というか、写真撮ったら SNS にアップするとか、今日何があったとかっていうのを友達とすぐやり取りするっていうのがもう当たり前のように行ってるんですね、毎日日にち、毎日日にちというかもう常にっていう感じなんでしょうけど、こう昼飯食べたとかなんとかとかね、そんなどこ行った何したとかで、だからそのそういうのがもう当たり前すぎて、でかつその学生まではそのなんていうんですかね、そのシェアしてはいけないとか撮影してはいけないという感覚のものがあまりにもなさすぎたがゆえに、学校の中とかね、なので、会社に入ってその会社で接するものっていうのは基本的に社外秘だっていう意識がないんですよ、わからない。だから会社の中の様子とかをこう写真で撮影して、例えばあこれが私の職場ですみたいなのを写真を撮ってアップしてしまうと、いうこととか、今日こんな資料をもらいましたみたいなのを撮ってこうアップしてしまうとかね、まあ極端なことを言うと、でそういうものをこう写真を撮ったり、そういう何をしたかっていうのをすぐにこう友達とシェアしていくというのがあってですね、基本というかそういうなんてその仕事の内容、特にその新製品だとかこれから発売するものだとか、どういう販売戦略をしているかとか、まあ、場所によってはね職場そのものが全体が
そんな他の人が、社外の人が立ち入れるような場所ではないので、まあ、どこでもそうなんですけども、そういうところを撮影するっていうこと自体がそもそも良くないことなんだけど、それがもうわからない、写メをあっちゃこっちゃでパシャパシャ撮って、ですぐに Facebook にアップするっていうのが、 Facebook というか、SNS、LINE とかね、Twitter とか Facebook とか、そんなところで共有するというのがもう当たり前のように行っているので、それをすぐやってしまうと。だからあえてそういうことをですね、注意しなきゃいけないっていうところにあるんですね。なぜいけないのかっていうのをわざわざ教えないといけない、そうしておかないと、そういうことをするのがもう癖になってるからついやってしまうってね。でもう会社によっては研修中はスマホ禁止っていうことで、ちっちゃいこうロッカーがあってですね、そのダイヤルでロックできるようなロッカーがあって、でそこにもう朝来たらスマホを入れると、で、研修中は一切スマホを使わないというようなことをですね、やってるような会社もあるそうです。でそうするとだんだんそのスマホを使わないで、コミュニケーションを取るとか、あるいはそのメモを取るとかですね、そういうことがだんだんこう習慣づけられていくと、ね、そうしないとメモ取らずにスマホで写真を撮影するとか、例えば教育でこうホワイトボードに何か書いてたことをそれをメモに取るんじゃなくてスマホで写真撮ってしまうとかっていうようなことを普通にやってしまうんですよね。大学の講義とかそんなやってたとそういうことを当たり前にやる、あるいはもうすぐに録音機能を使って喋ってる人の内容を録音するとか、そういうことを普通にやってしまう。なのでそういうのを、そういうことが普通じゃないよっていうのを教えるために、わざわざこうスマホを、ロッカーにしまわせて、その研修を受けるようにする。そうするとメモを取ったりとか、目の前の人とのコミュニケーションを取るっていうのをやるようになるということらしいですね。まあなかなかね、このあたりは本当そのあった当たり前の世代と、その辺の後から入ってきたっていうね、もともとメモを書くとか手帳にスケジュールつけるとかそういうのが当たり前だった人とのこの差がすごい、特にスケジュールなんかもそうですよね。そのスマホのスケジューラーとかそんなのをもう使いこなしてて当たり前のように使ってると、スマホでの通知機能とかそれを普通に使ってたりすると、だんだんその、そのなんていうんですかね、例えば会社なんかで言うとホワイトボードにこう行き先を書いておくとかっていうのは、そういうのがもう分からなくなっちゃうっていうね、なかなかねこういう難しいことが出てくる。まあまあね、それだけいろんなものが変化してきてるっていうのがありますし、でまあそのうちそのスマホすら使わない世代がもう次育ってきつつありますので、本当そのね、これから10年もするとスマホとかも使わないでいろんなコンピューターのシステムを使うと、使うというか、もうそういう風になってるというか、なんていうのかな、こっちを人間をコンピューターが認識して人間が快適に生活できるようにいろんなものが先回りして動き出すっていうのが当然になってきてね、まあ自動運転の車とかあんなものができてくると、だんだんそういうものが当たり前になってくるのと、会社の中でどういうふうに仕事をするのかっていうのがこう全然こう環境が変わっていくので、まあね、どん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 この教育、社会人教育というか会社の新人研修とかの内容もものすごい変化をしていくんじゃないかなという気がしますね。さて、そんなところで、もう6時15分になりました。今日月曜日ですね、新たな1週間のスタートです。でもってもう水曜日からは7月になりますんで、もうね今年も半分が終わろうとしておりますが、頑張っていきましょう。そんなこんなで今日も元気にやっていきましょう。ではまた。